はい、どうも、ラグナロクのゆと申します。今回、新たな良さげ発掘団、9回目ですかね。やっていこうと思います。さあ、どのアプリ、まあ、やるかは、どれやるかはわかりますよね。はい、こちらのゲーム、やろうと思います。スマッシュヒット。こちらのゲーム、知っているでしょうか？こちらのゲームはですね、非常にストレス発散にいいゲームとなっております。はい、私がね、よく学生時代とか、まあ、今でも学生時代ですね、高校時代の時とか、よく帰りにね、このゲームをプレイして、まあ、ストレス発散というか、リラックスよくしておりました。はい、そんなゲームをね、まあ、新たな良さげ発掘団なんでね、新たなのかって言われるとちょっと微妙なんですけど、まあ、やっていこうかなと。おすすめのね、ゲームなので、はい、やっていきたいと思います。説明はね、下の方を見てもらえればわかるんですけど、連続、10回ね、このクリスタルに、ボールをこう、ボールをね、当てたいところにこう、タップするんですね。指で。そうするとこう、ボールが飛んでいってくれるんですね。ちょっと音量がね、音量がどのぐらいがいいのか、ちょっとあんま分かってない状態なので、ちょっと音量が小さかったらごめんなさいね。このゲーム結構やり込んでたんですよね、私は。なのでね、まあ、結構いけるんじゃないかなと思っております。はい。いい記録出してやりますよ。はいはい。こうして、やばい。今みたいなとこでね、今みたいな、なんていうのかな、シャッターとかで、ちゃんとね、ゲート開けずに、これ、あ、これ、何個でも打てるやつ。そう、押すとね、何個でも打てるようになるんですよ、この間は。こうやって。で、これ減らないんですよね、押しても。はい。おい、危ねえ。そう、今みたいなね、ゲートとかのやつは、ちゃんと当てられないと、しますね。こういう、扉っていうか、なんだろう。この、クリスタルの、でも、万が一当たっても、確かまだ助かるんですけど、普通のね、ゲートとかの扉は、当たると確か死ぬんですよね。まあ、なんで、しっかりね、ゲートを開けていくことを、優先的にね、まあ、やっていかないと危ないよっていう話ですね。いや、結構やり込んだんでね、結構いけるんじゃないかなと思いますね、このゲーム。はい。結構いけてほしい。これ意外とね、当たるとき、当たらないときをね、しっかりこう見分けていくのが、鍵になってきますからね。はいはい。あ、やばい。重くなってきてる。あ、危ね。今あったでしょ。今、語ってたでしょ。よし。お。お。大丈夫かい？さあ、しっかりとね、ボールが減らないように、当てていきます。さあ、まだね、ここはね、簡単なんですよ。で、下ばっかに切り取られないように上。連続10回でね、当てろってさっき書いてたんですけど、連続10回、まあ、逆に言えば連続10回じゃないと、ポイントがたまらないんですね。はい、今みたいにね、ちょっとひ、あの、上のね、バー見てもらえればわかるんですけど、タイムショックみたいに、連続で当てていけば当てていくほど、こうね、円が大きくなっていくんですよね。これぶつかるか。ああ、ぶつかった。ぶつかるとこういう風にね、ダメージ食らうんですね。危ねえ。来るな。よし。ちょっとこの見極めが必要なんですよね。これが難しい。さあ、今順調に貯めてる。残り6個。残り6回クリスタルを連続で倒せれば、
結構ね、トップも判定が厳しいのでね、ボール多めに使っていかないといけなくなるんですよね、ここから。来なかった。今のはダサい。OK。さあ、残り。だからこの連続2個になるとね、非常にやりやすくなるんですね。うわー、当て損した。あ、いけたんだ。いけるんだね。いけないかと思ってた。ちょっと、ちょっと、情報に誤りがありました。申し訳ないです。よし、2個になった。これはでかい。よし、このチャンス逃すな。ここは多分ね、稼いで、どんどん、使えるボールの数を増やしていかないといけないところなんですよね。次が、恐ろしい、関門が待ち構えているんですよ。スピードも速くなってきましたね。はい、このトラップがね、多くなってくるので、心して、かかんないと。うわ、ダメか。今のダメか。多めに使っとけばよかった。ちょっと久しぶりなんでね、ボールどのぐらい使ったらいいかっていうのが、わかってないんですけど。あー、やばい。やばいやばい。やばい。やばいやばい。やばい。やばい。ポーズ。あぶね。あぶね、ポーズ。ポーズ、ポーズ。ちょっと申し訳ないです。充電がね、充電回復しないと。大丈夫かな？よし、OK。いきます。はい、取り逃していく。さあ、残り60個近いですね。多めに使っていった方がいいんだけどね、本当は。逃すことはなくなってくるので、もう次、次、失敗する。よし、行ってた。ここ多分稼ぎ時だな。チャンスをものにしていかないと。いや。あぶねえ。ちょっとあんまいいところ見せれなかったですね。あ、でも95まで勝てる。よし、いいぞ。この無限がね、意外と稼いでるんですよね。無限が大事ですね。無限バイン。無限大事。ですね。すいません。はい、105まで来ました。さあ、順調に、あと1個、クリスタルを逃さずに、あ、これこのやつか。いいね。破壊すれば、あ、この場合は、おっと？そんな早く来ちゃう。そんな早く行っちゃう。大地。大丈夫。いける。あ、いけないこれ。いけなそうだね。いや、いけなそうだから一回切ろうか。うん。まあね、今回こんな感じです。結構容量の関係でちょっと短めにはなったんですけど、まあ動画的にこのぐらいが見やすいんじゃないかなって思えるので、今回ここら辺で終わりにしようと思います。はい、非常にね、グラフィックも綺麗で、音もね、パリンパリンっていうのが、こうイヤホンをしながらだと、ものすごくね、臨場感あふれる、楽しいゲーム、リラックスできて、なおかつ、ストレス発散にもなる、そんなゲームとなっておりますので、ぜひともやってみてください。続きからできるんだね。はい。この動画が面白かった。高評価、チャンネル登録。びっくりした。
お願いします。はい、感想やアドバイス、歌やゲーム、実写などのリクエストありましたら、ぜひともね、コメント欄に書いていただけると嬉しいです。それでは、今回はこの辺でご視聴ありがとうございました。スマッシュヒットでした。はい、ここからね、どんどん仕組みも、ギミックも難しくなってくるので、ぜひ、難しいゲームやりたい方にもおすすめです。それでは、バイ。バイ。バイ。